ございます。好きな YouTuber たますまとどちゃです、はい、というわけで本日もやっていきましょう。はい、50コインで買える希望を、希望はあなたに、イエーイ。というわけでね、はい、というわけでね、やっていきましょう。はい、本日の希望のワードはちょっと長いですよ。はい、はい、悔しさを捨てずにいれば今より下はない。はい、はい、悔しさを捨てずにいれば今より下はない。はい、まああの前回のね、あの言葉に付随するものかなと思うんですけれども、うん、あの人間やっぱりね、悔しさってものが原動力かなっていう思う部分があるんですね。なんか屈辱と思うものとかそういうのもなんかいい変換をしていけば内燃機関になるかなっていう思うんですけど、うん、僕あの昔あのね、あの3ヶ月で10キロダイエットした時はもうマックスこう筋肉とかもなくて、そのままこう脂肪で太ったからめっちゃデブだったんですよ。わかると思うんですけどね、うんうん、これこのままではいかん、玉木デラックスになってしまうみたいな。でもなんかその時に友達とかに、いや豚はさとか言ってクソーとか、もう豚とは呼ばせないと思って、その悔しさをバネに筋トレとかこうランニングとかを頑張って痩せれたんですけど、なんかその悔しさをずっと自分的にはこう繰り返しそれをね、なんか走っててめげそうな時とかもうクソーと思いながらこうやってたんですよ。だからそういう悔しさをバネに頑張ればなんかよりね、いいものが手に入るんじゃないかと、努力していけばみたいな、うん、と思うんですよね。だから悔しさっていうのは多分ね、いい感情かなと思うんですよね。なんか自分がこうなりたいというか、まあ、向上心があるからそう思うわけで、うん、なんかそれがなくなってしまったらなんか向上しようと思わないじゃないですか、うんうん、悔しいと思うことあります最近？いやもう常に思ってますけど常に思ってますけどチェックショーツまあね、この YouTube もそうだと思うんですよね。反骨精神に近い部分もありますけど、そうですね、あの当時僕らが始めて、はい、うん、僕らよりもチャンネルの登録者数があまりないのかなと思われてた人たちが今やズンって上に行きまして、うーんとかね、ドゥーってなるよね、はい、全く届かないで美味しいとかっていうのもありますからね。まあまあね、でもそこにでもちょっとずつでも近づければいいなって思うし、うん、でもそこを真似して近づこうとも思わないし、うん、真似してっていうか、まあ、その同じ舞台では基本的、うん、基本的に多分難しいとは思うので、まあ、土俵が違うんでね、はい、そうやっぱりジャンルってやっぱりあるし、なんかその、まあ、自分たちのいいところを出せばいいかなっていう、うんうん、ね、中でしかないんで、うん、なんか僕はそれは悪いことだなとは思ってないですけどね、うんうん、でもまあそこに近づこうって、その人たちを目標に近づこうとか、うん、そういうふうに、あでも何かあればなれるんだなっていうのとかも考えつつ、うん、まあ悔しさをバネにじゃないですけど、うんうん、YouTube の活動はしてますし、そうですね、はい、なんかまあそういう悔しさもある中で、なんかたまに本当に全く、まあ身内もね、うちなんか僕も知り合いも多いんで、なんかコメントとかもらうんですけど、うん、なんか全く知らない、え、誰ですかっていう人からコメントもらうときってめちゃめちゃ嬉しくない？ああ、嬉しいです、めっちゃ嬉しいです。え、ファンの方ですか？フォロワーの方ですかってね、すごい嬉しいですよね、はい、知り合いの店に行って、うん、初めましてっていうお客さんに、ああ、YouTube の人だって言われたら、さあ、見られてるって思いますね、ほんとね、ほんと大したね、再生数ないながらね、あ、見てる人いるんだなって思いますよね、はい、そうそう、それはすごく嬉しいことですね。まあ、あとまあ、普段から付き合う人はこういう俺を見てなんかギャップが面白いみたいな、すげえこういうなんか YouTube 用のキャラ出してるみたいな面白いって人もいるけど、まあどちらかというと自然に近いけど、そうですね、ナチュラルだけどこれがみたいな、なんかオンモードなだけでっていうか、うん、オフモードだけオフモードでガーンってなってるだけなんですけど、まあそういうのがね楽しいって人は言ってくれますよね、はい、でまあそういうやっぱりね、でもまあ結局なんか続けてる理由もなんか悔しさがあるからっていう部分はありますよね、うんうん、なんかその100% じゃないですけどね、うん、なんか楽しいもあるし、うん、悔しいもあるし、なんかもっと伸びるはずとか、うん、ね、もっと生きるはずって思ってる部分があるからやっぱりやり続けてるわけで、うん、でもそれがあるからこそ今より下にはいかないって思ってるし、うんうん、なんか一回ちょっと僕もくじけたんですけどうんってなってた時期があって、まあいろいろ忙しかったのもあるんですよね、うん、なんかその他いろいろで、まあ今ちょっとまだ持ってきて、まあいろいろできる時間も増えるかなと思ってるんで、まあちょっと動画ね、投稿の方にもなんか頑張ってやっていけたらいいなと思ってるんですけど、うんうん、まあ、そういうのも含めてね、なんかまた本当にだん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 ってこうね、
あの再生回数が伸びていくように、なんか動画投稿もね、頑張ってやっていければいいかなと思っております、うん、はい、はい、なのでね、僕もあの悔しさを持ってるんで、悔しさがあれば今より幸はない、はい、ね、そう思ってやっていきましょう、はい、はい、ではね、本日も良ければ LINE スタンプの方をね、買ってみてください、はい、はい、で動画の方がね、もしお気に入りでしたら、こちらの方に高評価、グッドボタン、ね、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。以上、鈴木の YouTuber、タマ様とブロちゃんでした。したっけ最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。最新の動画、おすすめ動画もぜひ見てください。